対して体の修正っていうのを加えて、修正すると体は柔らかくすることができるから、まあ、今のはまあちょっと骨の修正をしたけど、内臓の修正とかいろんな体の修正を行ってから体操するとちょっとやりやすくなるから。すごいね、瞬間だったよ。瞬間、そうそうそう。なんで中指っていう理由は何なんですか？中指は実はあのこの中に全て体の情報が入っている、この考え方やけど、一つのものが全体を表すっていうので、そう、手で言うと、まあ、例えば中指は背骨を表しています。こっちは平の方はお腹側、後ろは背中側なので、例えば、まあ、目のヨガっていうのをやってるんですけど、目のヨガの時は中指の爪の横を強く揉みます。ぐーっとぐーっと押さえる。爪の横で痛い。でもあの疲れ目とかドライアイに一瞬間的に効果があるので、あとは爪の横は全部そうなんだけど、内臓全部痛い。弱ってるよ体疲れてる。痛い人は、まあ、痛い気持ちいいぐらいでぐーっと。あ、でも気持ちいい。気持ちいいね。そう、あとはまあ首が凝ってる人は多いんだけど、首ってちょっと触りづらかったりするから、うん、そうそうそう、そういう時はまあこういう風にねじってもらってもいいよ。ねじって大丈夫？そう、ねじると首のこの左右の動きがやりやすくなる。ちょ、回して回して。先にチェックしとくといいかも。右と左のところまで見える。一回で回ったもんじゃないね。そう、やっといてからこれをしてもらうと。あ、なんか、あ、でも軽い。すごいね、手って。そういうのを、まあ、これを体をもっと大きく使って前屈しやすくとかも可能です。なんかヨガって深いね。はい、ね、そう、また教室に行ったら。なんかちょっと指先がポンポンしてきた。またポンポンなってきた。短時間でできた。ちょっと元気出てきたよ。ねえ、うん、そういうクラスをしてます。主にどこで活動を？基本的には何やろう。主に、うん、いろいろやな。松坂の、自分のクワインヨガスクールという教室の中と、まあ、あとは、まあ、ちょうどあそこにブースもあるんですけれども、文化の交流館っていう松坂駅前教室であったりとか、はいはいはい、あとは、まあ、小学校や病院の中でヨガを教えさせていただいたり、介護予防施設でさせていただいたりっていう、まあ、あの集中クラスと定期同じ場所でやってるのがちょっと半々ぐらいなんですね。じゃあお呼びすればどこでも行きますよっていう感じなんですね。できるだけ行きたい。ぜひ。まだね、もっと自分の体のことね、自分たちでね、なんかケアできればいいですよね。キミちゃんはちなみにどこを中心？そうですね。3日に1回だよ。